はい。では今回は口に水を含んだ状態でくしゃみをするっていうことをしていきたいと思います。さて、高丸選手、耐えられるのでしょうか。おーっと、これはなんだ。おい。どうして君はそんなにバカなことをしているんだ。どうしてなんだ。